改まった席でですね、こんな皆さんに、祝っていただきますと、なんか、まあ、本当に日本の中でいいお父さんかなって、一番じゃないだろうって気はしないでもないですけどね。ああ、そうですか。石原良純さんが遠慮がちに喜んだのは、内田篤人さんらと登場したベストファーザーイエローリボン賞の受賞式です。36年前には父慎太郎さんも受賞、親子2代でベストファーザーとなりましたが、あ、その時の選考はなんか間違ったんでしょうね。いやそう、僕が大学出た時ね、うちの親父知らなかったんですよ、卒業されたこと。そう、それ2年後ぐらいに騒ぎになったんですから、うちで、お前大学出たのかって。あら21歳の長男と19歳の長女のパパである吉住さん、自身の子育てについては、自分が思ってることは全部間違ってると思えばなんとかなると、はい、子供が何かやりたいって、もうどうぞどうぞお母さんに相談してくださいということで、はい、やっております。